山岸さんの有酸素メニューを教えていただきたいです。どれくらいの強度ですか？また肩ブリックは気にしていますか？私は心拍数をかなり上げた有酸素を40分ほど行いますと。これはね、その時の俺はシーズンにもよるんだけれども、典型的なパターンとしては調整、例えば16週やるとしたら、最初の4週ぐらいは結構ハイインテンシティでやる場合が多い。 HIITハイインテンシティインターバルトレーニング、なので時間にしては10分15分ぐらいで、ステアマスターかあれを高強度にして、例えば1分高強度にしても全力で漕いで、その後2分あのインターバル軽くゆっくりやって、呼吸を整えてまた3分サイクルでやるとか、それを対応することが多いかな、 HIIT を。ただコンテスト近くなって、もしカーディオまだやらなくちゃいけない場合は、やや長時間の低強度にする場合もあるというのは、その時体脂肪がかなり低くなっているので、 HIIT をやる体力がなくなっているから、もうこれは本当その時のコンディションによる。ただこの人の場合は競技場って書いてあるので、おそらくボディービルじゃなくて、なんかあの違う競技をやっていると思われるので、そういった場合は心拍数を上げた HIIT がおすすめかな。